자, 오늘 이렇게 오신 여러분들 정말 귀하신 분들입니다. 今日この場にいらっしゃった皆様、とても尊い皆様です。 정말 감사합니다. 本当に心から感謝いたします。 우리 일본에서 기독교 신앙을 한다는 것은 日本でキリスト教の信仰を持つということは 굉장히 어려운 일이죠. とても大変なことです。 제가 잘 압니다. 私はよくそのことを存じ上げております。 사실 역사적으로도 많은 박해를 입었고요. 歴史的にもたくさんの迫害を受けて 그리고 사람들에게 인기가 없습니다. 人々から認められることもなく 그래서 기독교 인구가 매우 적고요. ですからキリスト教人口が本当にわずかなんです。 그러다 보니까 ですから 기독교 복음이 뭔지 잘 모르는 분들이 많아요. ですからキリスト教とは何かということをよく存じ上げてない方もいらっしゃるんです。 하나님을 믿고 예수님을 믿고 교회를 다니는데 神様を信じイエス様を信じて教会に通っているにもかかわらず 그런데 참된 기독교 복음을 잘 모르는 것 같아요. 誠の真のキリスト教について知らない方が多いんです。 제가 오랫동안 많은 분들과 이렇게 대화하고 상담하고 보면서 私が多くの方々と相談を受けて、会話をしてきた中にあって 기독교를 믿는다고는 하지만 キリスト教を信じているとおっしゃるんですけれども 여러분들이 어렸을 때부터 가지고 있던 그런 그 일본식 개념으로 기독교를 이해하더라고요. 日本に住みながらずっと小さい頃から慣れ親しんできた、日本の文化に根付いた価値観やそういったものを持ってしまっているんです。 여러분들이 유튜브에서 제 설교를 듣고 이렇게 오시긴 하셨습니다만 皆様は YouTube を通して私の、講義とかを、お聞きになってこちらにいらっしゃったかもしれませんが 이번에도 이렇게 자리를 꽉 채워주셔서 너무나 감사합니다. こうして全ての席を埋めるほどに皆様お集まりくださって心から感謝です。 그런데 우리가 이왕 믿는 거라면 ですが私たちがですね信じるということは 성경의 복음이 뭔지 잘 명확하게 알고 믿어야 되지 않겠습니까? 聖書の信仰を確実に持つ必要があるんです。 그냥 여러 종교 중에 하나 그렇게 믿으면 안 되거든요. いろいろ各ある宗教の一つとしてこのキリスト教信仰を受けるべきではないんです。 다른 여러 종교의 가르침과 이 기독교의 복음을 거의 비슷하게 생각하는 경우가 참 많아요. 多くの宗教とその中の似通った一つの信仰としてのキリスト教のように受け入れている 그래서 場合があるんで 그냥 す。 신의 이름만 바꾼 거야. それはですね神様の名前が変わっただけの 그냥 信仰になってしま 예수로 うんです。 이름만 바꿨지. イエス様という神になったというだけになってしまうんで 믿는 す。 건 옛날에 그 자기가 가지고 있던 종교적 이해를 그대로 갖고 있는 거예요. 信じているのは昔習っていた神々のそのような思想を持ってキリスト教を持つようになってしまっているんで 그래서 す。 우리가 조금 이왕이면 좀 바르게 성경의 복음을 이해해야 되겠다. ですから私たちは正しくこの聖書の信仰、神様を知る必要があるんです。 성경에 보면 聖書を見てみますと 구원받는다라는 말이 참 많이 나오죠. 救いを受けるということが、大変たくさん出てきます。 사실 성경이 왜 쓰여졌는가? では聖書はなぜ書かれているんでしょうか。 인간이 구원을 받도록 하기 위해서 쓰여진 책입니다. 人間が救いを受けるために書かれた聖書、それが聖書なんです。 여러분 우리가 구원이라는 게 없다면 하나님을 믿을 필요가 없습니다. もし私たちのうちに救いがないのならば神様を信じる理由すらないんです。 우리가 구원을 받게 되면 私たちが救いを受けるなら 이 땅에서도 この地にあっても 우리가 참 기쁨과 誠の喜びと満足と 행복을 누리고요. 幸福を受け取ることができます。 죽은 다음에도 死んだ後にも 우리가 영원히 永遠に 참 행복과 誠の幸福と 참 만족을 누리게 되죠. 誠の満足を持って生きることができるん 그게 です。 이제 구원이라는 건데 それが救いというものですけれども 그렇기 때문에 기독교 신앙을 가진다는 것은 ですからキリスト教信仰を持つということは 반드시 구원을 받아야 하는 겁니다. 必ず救いを受けなければなりません。 그렇다면 이 구원은 어떻게 받는 겁니까? ではどのようにして救いを受けるんでしょうか。 하나님에게서 구원이라는 걸 받으려면 神という存在から救いというものを受けるならば、受けるためには 인간으로서 뭔가를 잘 해야 우리에게 구원의 은혜가 주어지는 것인가? 人間が何かをすることによって神という存在から救いを受けるんでしょうか。 아니면 우리가 하나님을 믿는 믿음만 있으면 되는 것인가? あるいは神という存在を信じることによってのみ救いを受けるんでしょう 아니면 か。 우리가 하나님에게 뭔가 칭찬받을 만한 무슨 일들을 해야 되는 것인가? あるいは神という存在から何か称賛されるような何かをすることによって取るものなんでしょうか。 구원이라는 게 엄청난 선물인데 救いというのはもう、途方までとてつもない、プレゼントですけれども 그걸 받으면 それを受けるなら 분명히 땅에서도 행복을 누리고 この地にあっても幸福を受け 하늘에서도 영원히 산다고 하는데 天においても永遠に
生きることができるんですけれども、 그러려면 우리가 해야 할 일이 무엇인가? そのことのためになすべきこと、私たちのなすべきことは何でしょうか。 우리는 뭘 해야 구원을 받을 수 있는가? 私たちは何をすれば救いを受けることができるんでしょうか。 중요한 문제입니까? これはもうとても重要な問題でしょうか。 너무나 중요한 문제죠. とても重要な問題なんです。 자, 성경에서 聖書には 어떻게 해야 구원을 받을 수 있다고 말씀해 주셨습니다. どうすれば救いを受けるのかと聖書は何て言っているでしょうか。 에베소서 2장 8절부터 エペソ2章8章9節です。エペソへの手紙、エペソ人への手紙2章の8節9節です。あなた方の救われたのは実に恵みにより信仰によるのである。それはあなた方自身から出たものではなく神の賜物である。決して行いによるのではない。それは誰も誇ることがないためなのである。 자, 제가 다시 묻겠습니다. それではもう一度、質問したいと思います。 여기 보니까 こちら見てみますと、 구원을 어떻게 받는다고 말씀합니까? 救いはどのようにして受けると書いてあるでしょうか。 믿음으로 받습니까? 아니면 어떤 행위가 있어야 받습니까? 信仰によって受けるんでしょうか。それともあるいは何かの行為があって受けるんでしょうか。 성경은 聖書は 분명히 明確に 하나님의 은혜로 神様の恵みによって 믿기만 하면 구원을 받는다고 분명히 信じる 말씀합니다. ことによってのみ受けると明確に言っています。 근데 또 어떤 분들은 그러죠. ですがある方々はこう言うでしょう。 아, 말은 그렇지만 確かにそう言ってるかもしれないけれど 그래도 も 믿음과 행함이죠. 信仰と行いが必要である。 행함 없는 믿음이 어찌 믿음이겠습니까? 行いのない信仰があるだろうかと。 그것도 맞는 말 같아요. それは本当にその通りのように聞こえますよね。 자, 그래서 우리 오늘 이 시간 참 중요합니다. ですから今日この講義はとても大切になり 여러분 ます。 세상에 참 많은 종교가 있습니다. この世界にはたくさんの宗教があります。 그리고 많은 가르침이 있습니다. たくさんの教えがあるんです。 그런데 기독교는 그 중에 하나가 아닙니다. その中の一つというキリスト教ではないんです。 많은 종교, 많은 가르침 중에 하나가 아니라 たくさんの宗教の中の一つ、たくさんの宗教の中、信仰の中の一つがキリスト教ではないんです。 기독교는 참 진리이기 때문에 キリスト教は真の真理ですので、 이것 외에는 다른 진리가 없기 때문에 それ以外に真理はないんです。 사탄이 이 기독교의 복음과 진리를 엄청나게 공격을 하고 있죠. ですからサタンはこの、キリスト教が持っている福音と真理に対してものすごい攻撃を仕掛けているんです。 어떻게 공격하느냐? どのようにして攻撃しているでしょうか。 그 방법 중에 하나가 その方法の一つが 기독교를 세상의 다른 종교들과 비슷하게 만들어 버리는 겁니다. キリスト教と似通った宗教をたくさん作り上げていったんです。 그래서 한쪽에서는 ある一方では 아, 믿기만 하면 되는 거야. もう信じるだけで良いのだと。 아, 네가 죄를 짓고 뭐 어떻게 살아도 罪を犯してどのように生きたとしても、 네 마음대로 살아도 心のままに生きていたとしても、 믿으면 구원 받는 거야. 救いによって、信仰によって救いを受けるのだと。 아까 읽었지? 先ほど読みましたよ 믿음으로 ね。 구원 받는다고 하잖아. 信仰によって救われると書いてあると。 그런 사람들이 있고요. そのように言う方がいて、 또 한쪽에서는 またある一方では、 어떻게 이 큰 구원을 그냥 받아? どのようにして救いを受けることができるだろうかと。 염치가 있어야지. 何かすべきことがある。 계명 열심히 지키고 実家を熱心に守って、 열심히 순종하고 熱心に従って、 열심히 이루어가지고 熱心に働いて、 그래서 구원을 받는 거야. そのようにして救いを受けると。 네, 이런 두 가지 의견이 있습니다. そのような2つの意見があるんです。見 여러분 解がある 어느 んで 게 す。 더 좋습니까? 皆様はどちらの見解がよろしいでしょうか。 이 둘 다 사탄이 만들어 놓은 겁니다. ですがこの2つともサタンが作り上げた見解なんです。 사탄은 우리가 뭘 믿든지 상관이 없어요. サタンは私たちが何を信じるか関係ないんです。 이걸 믿든지 저걸 믿든지 これを信じてもあれを信じても 이걸 다 사탄이 만들어 놓은 것이기 両 때문에 方ともサタンが作り上げたものですの 우리가 で、 그냥 그걸 믿고 잃어버림을 다 받으면 사탄이 성공하는 거죠. そういったものを信じてしまえば失われていくのでサタンは成功していくんです。 제가 질문해 보겠습니다. ではもう一度お尋ねしたいと思います。 여러분 우리가 뭘 좀 열심히 했다고 그 결과로 하늘이 주어지는 것입니까? 私たちは何かを熱心にすることによって天を得ることができるのでしょうか。 다시 말해서 もう一度言いますと、 우리가 계명을 잘 지키고 私たちは実家を守るに 죄를 좀 승리했다고 罪に 해서 勝利して、 그것 때문에 우리가 영생을 얻게 되나요? そのことのゆえに永遠の命を受けるのでしょうか。 아니면 지금부터 あるいは今から 우리가 ですね、 어떠한 죄도 짓지 않고 もうこれからどんな罪も犯すことなく、 어떤 죄된 생각도 하지 않고 考えも浮かばなくなって、 어떤 죄된 행동도 どんな 하지 罪そ 않고 ういった行為もなくなっ 우리가 て、 도덕적으로 아주 완전한 삶을 살았다고 해서 道徳的に完全な人となったことによって、 그것이 우리를 구원합니까? それが私たちを救うのでしょうか。 네, 여러분 오해하지 말아야 되죠.
皆様は誤解しないようになさってください。 여러분 기독교 신앙이라는 건 キリスト教信仰というのは 열심히 막 수도하고 수행하고 그렇게 해서 얻어내는 게 아니거든요. 熱心に修行をして、得るものではないんです。 예, 그 수행은 修行というのはですね、 여러분 오물 구덩이에 빠진 사람이 恋だめに落ちてしまった人が 예, 오물이 손에 오물 묻었잖아요. 恋だめに落ちてしまった手どうなりますでしょうか。 그 오물 묻은 손으로 자기 옷에 있는 오물을 닦아내요. もう汚れてしまったその手で体をきれいにしようとしてるんです。 그럼 어떻게 되겠어요? そうするならばどうなるでしょうか。 이게 닦여집니까? 恋だめに落ちたその手で拭こうとしてどうなる 닦으면 でしょうか。 닦을수록 어떻게 돼요? 拭けば拭くほどどうなりますか。 계속 옷에 오물이 もう 묻잖아요. 服がどんどん汚れてしまいますね。 수행하고 수도하는 건 그런 겁니다. 修行やそういったものはそういったことと同じなんです。 아무리 자기가 그렇게 갈고 닦아도요. どれほどそれを一生懸命きれいにしようとしても 우리가 이렇게 그 깨끗해지지가 않아요. きれいになることはできないんです。 자, 그래서 ですから 이건 이제 불교든 공자의 유교든 다 똑같습니다. 仏教も儒教も同じなんです。 여러분이 그러니까 공자 선생님 잘 아시죠? 유교? 孔子、皆様孔子よくご存知ありますね。 혹시 수신제가 치국평천하라는 그런 얘기 아십니까? 君臣 수신제가 치국평천하. 오케이, 모르면 예, 넘어가고요. 네. 그러니까 열심히 자기가 계속 수행해서 우리가 깨끗해질 수가 없습니다. 私たちはですね、自ら一生懸命修行することによって修練することによってきれいになることはできないんです。 불교도 마찬가지입니다. 仏教も同じなんです。 불교의 핵심 교리가 仏教の核心の教えは、 이 비워내는 거거든요. 虚無にすることですね。 그러니까 자기의 모든 것을 다 비워내는 겁니다. 自分自身を空にすることなんです。 계속 죄된 생각을 비워내고 自分の悪い考えを空にして、 죄된 마음을 비워내고 心も空にして、 그래서 이 한국에서 韓国で 굉장히 그 수행을 열심히 한 스님이 유명한 스님이 있는데요. ものすごく有名な修行をなさった僧侶がいるんですけれども、 7년 동안 수행을 하는데 7年間修行したんですけれども、 물론 이제 평생 그 산속에서 수행을 했죠. もちろんもう生涯、山で暮らしていた人ですけれ 그다음에 ども、 마지막 7년은 最後の7年間 한 번도 등을 바닥에 대보지 않고 一度も横になって、休むことなく、 그러니까 한 번도 누워서 잔 적이 없습니다. もう床に、寝て寝ることをしなかった。 잠도 앉아서 자고 座りながら寝て、 엄청나게 그렇게 이제 수행을 많이 했어요. それほどまでに修行をなさった人がいるんですね。 그리고 벽만 보면서 수행을 그렇게 했습니다. そして壁だけを見ながらずっと自分を修練したんです。 그랬는데 ところが 이분이 막상 그 숨을 거둘 때 뭐라고 했냐면 その方がですね、もう亡くなる直前におっしゃったんですね。 내 죄가 私の罪が 저 산을 차고 넘친다. この山よりも満ち溢れてしまっていると、 그렇게 이야기를 하고 そのように話して、 이제 사망했습니다. 亡くなっていったんです。 아니 그렇게 수행을 했는데 そのように修行をしなさったのに、 자 그래서 그렇게 수행을 했는데 そのように修行なさったんですけれども、 그렇게 퍼내고 퍼냈는데 そのようにしてもなぜかこう 죄된 湧き溢れる、 생각을 계속 뽑아내고 もうそういったのはどんどん湧き溢れてい 죄된 って、 마음도 계속 없애고 それをなくそうと努力したんですけれど 잠도 も、 누워서도 안 자고 앉아서 자고 もう横になって寝れずに 계속 座りながらそうやって 기도만 하면서 したんです 살았는데 そのように生きてきたんですけれども、 아니 죽을 때는 死を目の前にして、 자기가 지금 수행을 하고 있는 그 산보다도 내 죄가 차고 넘친다라고 하고 죽어요. 自分が今までずっと修行してきたこの山よりもはるかに自分の罪 그러니까 が溢れ多い 어떠한 と。 수행을 한다고 해도 どんな修行をしたとしても、 여러분 그 정도 수행하실 분 있습니까 여기에? 皆様の中でこれほどまでに修行なさった方いらっしゃるでしょうか。 없잖아요. いらっしゃいませんよね。 7년 동안 한 번도 누워서 안 잤는데 7年間も座ったまま寝続けた 그 んです 정도 수행하실 분들 여기 も 없잖아요. うそれほどまで修行なさった方はこちらにいらっしゃ 근데 らないと思いますけ 그렇게 ども、 해서는 そのようにしてでも 인간의 죄 문제를 해결 못해요. 人間の罪の問題を解決できないんです。 아무리 비워내고 아무리 씻어내고 아무리 애를 써도 どんなにきれいにしてどんなに空にしてどんなに努力したとして 그 も、 오물 묻은 손으로 계속 닦아내는 것이고 もう恋だめに落ちてしまった手で自分を洗うかのごとく、 아무리 비워내면 どんなに空にしようとしても 또 들어와. また入ってきてしまう。 악한 생각이 또 들어오고 また悪い考え入って 악한 きて、 마음이 또 들어오고 悪
に心が入ってくるんです。 그거 뽑아냈는데 それを捨ててったのに 또 들어와. まだ入ってくるんです。 이거는 안 되는 そ 거예요. れはできないということ 이런 なんです。 식으로는 안 됩니다. そのようにしては、なし得ないということなんです。 그래서 됐어요. 아무리 열심히 애를 쓰고 수행을 하고 どんなに 해도 熱心にやって努めたとしても 우리가 만족할 만한 경지에 이르지를 못해요. 私たちが満足できる完全な境地へと至ることはできないんです。 그런데 ところで 기독교 신앙을 이런 식으로 하는 분들이 좀 많은 것 같습니다. ところがキリスト教信仰をこのような方法でなさろうとしている方々本当に多いんです。 일본에 日本に 기독교 복음이 제대로 전파되지 않았거나 誠のキリスト教が、やってこなかったか、あるいは 아니면 불교와 혼합이 돼가지고 仏教にくっついてしまった 참 기독교가 아니라 誠のキリスト教ではなく 이상한 기독교로 형태가 조금 변형됐어요. 変してしまったキリスト教になってしまっているか分かりません。 그리고 우리 일본 사람들의 특징이 ですから日本の方々の特質として 이쇼懸命 一生懸命ありますね。 그냥 엄청 열심히 もう 하잖아요. 本当に熱心に尽くしますね。 그러다 보니까 そうやってみまして 신앙도 열심히 하는 건 좋은데 信仰も熱心にやるのはいいんですけれども 뭔가 방향이 조금 잘못됐어요. ですが方向性が少し間違っていることがあるんです。 자, 여러분 우리가 수행을 많이 하고 私たちが修行を通して 기도 많이 하고 たくさんお祈りをして、 뭐 금식하고 断食もして 뭐 십계명 잘 지키고 実家をよく守って 이것저것 많이 한다고 해서 あれこれいろんなことをしながら 우리가 사탄을 다 이기고 サタンに勝利して 우리가 다 죄를 다 승리할 수 있는가? 全ての罪に勝利することはできるんでしょうか。 여러분 제가 질문해 보겠습니다. では皆様にもう一度お尋ねしたいと思います。 이 중에 죄 안 짓는 분 계십니까? こちらに罪を犯さない方はいらっしゃるでしょうか。 우리가 이 죄에 대한 개념 확실해야 되거든요. 私たちは罪という概念について明確に知る必要があるんです。 물론 여러분이 지난주에 살인을 안 했을 수 있겠죠? もちろん皆様は先週殺人を犯してこちらにいらっしゃってませんよね。 어디 도둑질 안 했을 수도 も 있겠죠? う道徳的なことを、破っていらっしゃってるないですね。 그러나 우리가 살면서 누군가를 미워할 수도 있고 ですが私たちはこう毎日を暮らしながら誰かを憎んでしまったり 교만해질 수도 있고 高慢になってしまうことがあったり 이기적일 수도 있고 利己的になってしまうことがあった 이것도 り 다 뭡니까? これら皆何でしょうか。 이것도 다 죄거든요. これも罪と聖書は言っているんです。 로마서 1장에 보면 ローマ書を見てみますと2章を見てみますと 이방인들의 죄에 대해서 바울이 얘기를 해요. パウロは違法人の罪に対して述べているんです。 저 이방인들의 죄는 違法人の方の罪は 살인하고 人殺して 간음하고 勧誘して 도적질하고 盗みをして 우상 숭배하고 偶像礼拝をして 그런 사람들이거든요. そういった人々を言っていますけれども 그런데 이제 유대인들이 ユダヤ人には 야 저 이방인들 봐라. ほら違法人を見なさいと 저렇게 죄를 지어가지고 말이지. こんなように罪を犯しちゃいけない 그렇게 と 막 뭐라 했어요. そのように言っている人に対して何て言 그러니까 ったでしょ 사도 うか。 바울이 使徒パウロ 유대인들한테 は 뭐라고 하냐면 ユダヤ人に対して何と言ったかと言います 이 と 답답한 사람아 もうもどかしい愚かな人々よ 너희들이 지금 이방인들이 저렇다고 판단하지 あなた方は違法人を見てそのように判断しているよね 우리는 이방인과 같은 죄를 안 지었다고 생각하면서 좋아하지 あなた方は違法人のように罪を犯してない自分たちは大丈夫だと言ってるよね。 그런데 ところで 지금 이방인을 판단하는 그게 죄야 そのように違法人を罪に定めているその考えこそが罪であると 라고 바울이 이 얘기를 하거든요. パウロはそのように述べたんです。 그러니까 우리가 ですから私たち 아 は 나 죄 안 짓는데요? 私罪を犯しませんよ 그런 사람이 여기 있을 수 こ 있냐고요. こにいらっしゃるでしょうか。罪 그리고 を犯すこと 우리가 ない 죄 안 지었으니까 난 구원 받는 건데요. 私はもう罪を犯さないで救いを受けていますと 우리가 그럴 수가 없습니다. そうすることはできないんです。 우리가 지금까지 죄 안 지었다고 해서 もちろん今まで一度も罪を犯さなかったとしても 앞으로 죄를 안 짓게 되는가? これからも罪を犯さないでしょうか。 그럴 수가 そ 없어요. うすることはできませんね。 우리는 죄의 샘을 가지고 있거든요. 私たちは罪の泉を持っているんです。 끊임없이 솟아나요. 絶えずそれが湧き上がってくるんです。 아까 그 스님이 先ほどの僧 그걸 侶が 비워내려고 비워내면 들어오고 비워내면 들어오고 空にしようとしてまた入ってきて空にしようとしてまた入ってきてるんです。 그러니까 어떻게 で 해야 すから 되는가? どうしたらいいんでしょうか。 우리가 이 죄를 짓지 않고 私たちが罪を犯すことなく 거룩하게 살기 위해서 聖なるものとして生きるために 마치 불교에서 하는 것처럼 もちろん今言ったような僧侶のように 이것저것 애를 쓰고 있는가? あれこれ努力してなさってるんでしょうか。 그건 불가능한 걸 도전하고 있는 겁니다. それは不可能なことに挑戦しようとしているんです。 근데 사람은요, 人は 누구나 ですね誰であっても 본능적으로 本能的に 자기의 선행을 의지하려는 경향이 있습니다. 自分の善に頼ろうとしている傾 자기가 向がある。 뭔가
열심히 해야 좀 안심을 해요. 自分自身が何か熱心にすることによって安心を得ようとしているんで 여러분 す。 성경을 몇 번 읽어야 천국을 갈까요? 皆様、聖書を何回、通読すれば天に行くことができるでしょうか。 10번 읽으면 될까요? 10回ほど読めば天国に行くことができるでしょうか。 어떤 사람은 100번? ある方は100回。 아, 최소한 천국 가는데 1000번은 읽어야지. もう天国に行くならば1000回は読まなきゃいけないと。 뭐 그런 사람이 있을 수 있어요. そのように言う方もいらっしゃるかもしれ 여러분 ません。 중에 성경 한 번도 안 읽었으면 이제 천국 가긴 다 틀린 거죠. 皆様、聖書を全部読まないして天国に行けないと思う方多いと 그렇죠. 思います。 얼마나 성경을 읽어야 우리가 천국 가는 거야? では私たち、どれほど聖書を読めば天国に行くことができるんでしょう 우리가 か。 새벽 기도, 금식 기도, 철야 기도, 뭐 각종 기도 생활을 얼마나 오래 해야지 천국 가는 거야? 私たちが蒼天祈祷や、徹夜祈祷や、そういったのを通して断食祈祷を通してどれほど祈れば天国に行くことができるんでしょうか。 우리가 불쌍하고 가난하고 어려운 사람들을 얼마나 도와줘야 천국에 가는 거야? 貧しい人、哀れの方をどれほど助ければ天国に行くことができるんでしょうか。 너 그만큼 했으면 됐다. もうこれほどやってれば大丈夫だね。 인정받을 만한 때는 도대체 언젠가? そのように、認められるようにどのほどやればいいんでしょう 얼마나 か。 해야 どれほどすれば 하나님께서 神様が 너 훌륭해. 그만하면 おお立 됐어. 派でよくやってこれほどやれば大丈夫だよ。 이제 천국 와도 돼. もう天国にやってき 뭐 なさいと。 얼마나 해야 되는 걸까요? どれほどすればいいんでしょうか。 아니면 あるいは 집 팔고 家を売り払 재산 って 다 팔아가지고 財産を全部売り払っ 그냥 て 전부 그 돈 하나님한테 헌금하면은 神様に全部捧げて 그러면 천국 얻을 수 있는 겁니까? それによって天国を得ることができるんでしょうか。 우리 인간의 어떤 행위도 私たち人間のどのような行為に対しても 우리가 그것 때문에 구원을 받을 수가 없죠. それのゆえに救いを受けることはできないんです。 어떠한 선한 행위도 우리를 구원 못해요. どのような善行であったとしても私たちを救うことはできないんです。 자, 그렇다면 だとするならば 어떻게 해야 되는가? どうすればいいんでしょうか。 우리 에베소서 말씀 다시 보겠습니다. もう一度エペソビトへの手紙、読んでみたいと思います。 2장 8절부터 9절. エペソビトへの手紙2章8節9節を見てみたいと思います。あなた方の救われたのは実に恵みにより信仰によるのである。それはあなた方自身から出たものではなく神の賜物である。決して行いによるのではない。それは誰も誇ることがないためなのである。 자, 이렇게 구원이 뭐라는 거예요? こちら救いとは何と言っているでしょうか。 하나님의 神様の 뭐라고? 何て書いてあるでしょうか。 선물이다. 賜物であるとあるんです。 여러분 선물이 뭡니까? 皆様、賜物プレゼントとは何でしょうか。 여러분이 여기 오시느라고 고생 많이 하셨어요? 皆様こちらにいらっしゃるのにとても大変苦労していらっしゃったと思います、 제가 여러분 오시느라고 여기 오사카까지 오시느라고 고생 많이 했으니까 もう大阪までやってこられるのにとても大変だったと思いますので、 제가 벤츠 차를 한 대 선물로 드리겠습니다. では皆様に車のベンツを差し上げたいと思います。 누구한테 드릴까요? で誰にあげたらいいでしょうか。 우리 제일 앞에 계신 분한테 드릴까요? じゃあ一番前にお座りのご婦人にお渡ししましょうか。 자, 오케이, 좋습니다. いいでしょうね。 제가 이 벤츠를 선물로 드렸어요. じゃあ私がベンツを差し上げたとします。 근데 이제 제가 내일 다시 そ 만나가지고 してまた次の日ですね、お会いした時にですね、 아, 제가 어제 벤츠를 선물로 드렸는데 昨日ベンツを差し上げたんですけれども、 근데 그거 비싼 거 아시죠? 皆様ベンツちょっと高いことをご存知ありますよ 그거 ね。 우리 평생 살까 말까 뭐 그런 게 비싼 거 아시죠? もう一生かかっても買えるか買えないかそういう値段です 아, ね。 제가 선물로 드리긴 드렸는데 私ちょっとプレゼントしたんですけれども、 좀 비싼 거니까 とても高かったので、 한 100만 원만 좀 주세요. ちょっと10万円ほど戻していただけないでしょうか。 조금만 주세요. もう少しでいいので戻していただけませんか。 그럼 제가 이 차를 선물한 겁니까? 판 겁니까? それはですね、私は車をプレゼントしたことでしょうか、それとも販売したことになるでしょうか。 제가 10,000엔을 받든 1,000엔을 받든 1엔을 받든 もう私がいくら10万円だろうと1万円だろうと何か要求すると 뭘 したらば 얼마를 받든지 간에 どれほど自分が受け取ったかにかかわらず、 제가 받는다면 그건 선물이 아니라 판 거죠. それはですね、何かを受け取るならばそれは、プレゼントではなく販売すること、売ることになるんです。 구원이라는 게 救いというものは 믿음과 信仰と 행함으로 얻는 것이라면 こう行いによって得るものであるならば、 그것은 하나님께서 우리에게 선물로 주신 게 아니라 それは神様が私たちにプレゼント、賜物としてくれるのではなく、 주고받는 거래를 한 겁니다. 売ったり買ったりする取引になるんです。 자,
では 그러니까 사고 판게 된 거죠. それは売ったり買ったりすることになるんです。 여러분 그러면 이건 선물이 아니죠. だとするならばそれは賜物ではなくなってしまうんです。 내가 이만큼 했으니까 私はこれほどしたので 너도 이만큼 해야지. あなたもほんの少しでもちょっと返しなさい。 그게 뭐예요? それは何でしょうか。 그게 거래라는 こ 겁니다. れが取引になるんです。 하나님께서 우리에게 구원이라는 엄청난 선물을 주실 때 神様はもう とてつもない賜物をくださるというんですが、 야, いやあなた 너 양심 있어야지. 良心の呵責ありますよね。 그걸 그대로 그냥 공짜로 받아? ただで受け取ろうなんてそんな心あっちゃいけないよねと。 1,000원만 내라. ちょっと10万円ほど戻しなさいと。 이러면 だとするならば 어떻게 되는 거예요? これどうなってしまうんで 이건 しょうか。 선물 아니죠. それは賜物でな 이건 くなるんです。 거래죠, 거래. それはまさに取引になるんです。 여러분 하나님께서 우리에게 구원이라는 걸 神様が私たちに救いをくださるというのは 판매하십니까? 販売なさってるんでしょうか。 장사하는 거예요? それは商売となるんです。 구원 받으려면 救いを受けるならば 우리가 어떻게 생각하냐면 どう考えてしまうかという 구원 と、 받으려면 もうそのように救いを受けるなら 내가 ば 이거 해야 돼. 私これをやら 저거 なき 해야 ゃ、 돼. あれもやらなきゃと、 이런 식인 거. このような考えと、 그게 뭐냐면 구원을 지금 내가 이런 거 저런 거 해가지고 구원을 사보겠다는 거 아닙니까? それはまさに救いを、取引によって、買い取ろうとしている行為なんです。 그러면 하나님이 장사꾼이 돼버려요. そうするならば神様がまさに商売人になってしまうんです。 하나님이 구원을 팔면 神様が救いを、売るならば 무슨 일이 생기는가? どうなってしまうんでしょうか。 한 번에 이제 배가 이렇게 파손했어요. ある時ですね、船が破産して漂流してしまったんです。 그래가지고 이제 두 사람이 2人が 이 이제 조그마한 구명 보트에 이제 간신히 몸을 지탱하고 小さな 살아왔어요. 救命ボートにしがみついて生き残ったんです。 사방을 다 봐도 망망대해. もう地を全部見ても広大な海なんです。 태평양 한가운데 둥둥 떠 있어요. もう太平洋にポツンと救命ボートに浮 그래서 かん 한 でるん 사람이 です。 간절히 기도합니다. ですからある人は心から祈ったんです。 하나님, 神様、 하나님, 神様、 만약 저를 구원해 も 주신다면 し私を救ってくださるなら 저의 재산의 절반을 바치겠습니다. 私の財産の半分を差し上げますと、 아무리 기도를 했는데 そのように祈ったんですけれども、 희망이 보이지 않아. 希望が見えない。 오히려 막 파도는 더 심하고. さらに波が激しくなってしまったんです。 기도합니다. も 또 う一度祈るんです。 하나님 神様、 살려주십시오. 私を生かしてください。 저를 살려주신다면 もし私を生かしてくださるなら 재산의 ば 3분의 2를 드리겠습니다. 財産の3分の2を捧げます。 그렇게 간절히 기도했는데도 それほど切実に祈ったんですが、 하루가 지났는데도 一日が過ぎてしまい 우리의 손길이 오자 救いの手が見えなかったんです。 다시 간절히 기도합니다. そしてまたもう一度祈ったんです。 하나님 神様、 제발 저희 간절한 기도를 받아주십시오. 私の切実なる祈りを聞いてくださ 제 い。 목숨을 구해주신다면 私を救ってくださるならば、 저의 재산의 전부를까지 딱 얘기를 하는데 私の全財産を捧げと。 근데 옆에서 その 이거 横にいた、 이거 あ、待って待って待って、 거래를 중단해. 取引やめなさい。 저기 배가 보여. あそこに船が見えると。 자, 만약에 もし 하나님께서 우리를 구원해 주는 게 이런 거라면 もし神様の救いがこのようなものであるな 우리는 らば、 자꾸 이렇게 흥정을 하려고 할 겁니다. 私たちはこのようにして神様と取引をして値引きをしようとするんです。 이게 무슨 문제인지 아시겠죠? これどのようなことか分かりますね。 우리가 살면서 私たちが生きな 하나님 がら 저 이 정도 하면 됐죠? このほどやれば大丈夫ですよね。 이 정도 했으니 웬만하면 구원 좀 해주시죠? もうこれほどやれば、救いを譲歩してくださいますよね。 너무 깐깐하게 굴지 마시고 それほどちょっとこう固くならずに 좀 融通を聞いてくださ 양보 い。 좀 해주시죠. 譲歩してくださって、 이만하면 저도 열심히 もう 살았잖아요. 私もこれまで一生懸命やってきたじゃないですか。 여러분 구원은 이런 게 아니죠. 救いはそのようにして受け取るものではないんです。 천국은 이렇게 가는 게 아니죠. 天国にはそのようにしていくんではないんです。 그건 세상의 다른 종교들이 그렇게 하는 そ 거예요. れは世の中の宗教のやり方なんです。 많은 종교들이 多くの宗教が 복을 받기 위해서 祝福を受けるため 뭔가 に、 구원을 받기 위해서 救いを受けるために 열심히 뭔가 갖다 바치고 熱心に何かをして何かを捧げ、熱心に祈って 그렇게 하잖아요. そのようにしますね。 근데 기독교를 그런 식으로 생각을 하고 있어요. キリスト教に対してもそのように考える方が多くいらっしゃるんです。 여러분 선물이 뭡니까? 皆様、賜物とは何でしょうか。 값을 받지 않고 値なしに 거저 주는 거죠. 無料でタダで受け取るもの。 제 여기 에베소서 2장은요. こちらエペソビトへの手紙2章を見てみます 구원이라는 と、 게 救いというのは 행위에서 난 것이 아니고 決して行いによるのではない。 그러니까 우리 행위에서 난 것이 아니니까 私たちの行いではないので、 누구든지 자랑치 못하게 함이니라.
ですから誰も誇ることがないためであると書いてあるんです。 그런데 구원이 ですが救いが 일단 믿음은 일단 당연히 있어야 되고 もちろん信仰もあるべきですが 또 어떤 행함이 필요한 거라면 何か行いを必要とするならば 우리는 자랑할 것이 있게 됩니다. 私たちは誇ることができるようになってしまうんです。 무슨 얘기인지 아시겠습니까? どの意味か分かりますか？ 자랑할 게 없어야 되는데 誇ることはないようにすべきなんですけれども 자랑할 게 있어 버리게 된다니까요. 自分の誇ることができる何かがそこに含まれてしまうんです。 그래서 이 성경의 복음을 오해한 어떤 교회는 ですから福音を間違って理解している教会は 이렇게 얘기하죠. このように言うんです 아, ね。 교회 헌금도 많이 하고 教会にたくさんの献金を捧げてください。 헌신도 많이 하고 献身もたくさんしてくださいと。 막 이것저것 순종도 잘하면 従順に従っていってください。 하늘에 가서 대저택에 살게 될 겁니다. もしそうするならば天においても大邸宅に住むことができます。 근데 별로 순종하지 않았으면 皆様があまりこの世にあって従わないならば 저기 조그만 판잣집에서 살게 될 겁니다. もうそこの辺にある掘ったて小屋に住むことになるでしょう。 이렇게 天国におい 가르치는 ても 교회도 있습니다. そのように教える教会もあるんです。 여러분 이건 기독교 복음 아닙니다. それはキリスト教の福音ではないんです。 이건 사입입니다. それは異端と呼ばれるものです。 그런데 오늘날 이런 가짜들이 활개를 치고 있죠. ですがそのような方法を教えている宗教 성경은 그렇게 얘기하지 않습니다. 多いんです。聖書はこのように言っていま 자, す。 우리 로마서 3장 ローマ人への手紙3章 27절 28절 27節から28節です。ローマ人への手紙3章の27節から28節です。お読みします。するとどこに私たちの誇りがあるのか。全くない。何の法則によってか。行いの法則によってか。そうではなく信仰の法則によってである。私たちはこう思う。人が義とされるのは律法の行いによるのではなく信仰によるのである。 여기 사람이 의롭다 인정을 받고 人が義とされるのは 천국에 가는 것은 天国に行くのは 율법을 얼마나 잘 지켰느냐에 있지 않고 律法をどれほど守ったかによるのではなく 어디에 있다 그래요? どこによると書いてありますか？ 믿음으로. 信仰によって 믿음으로 되는 것을 인정해야 됩니다. 信仰によるということを認める必要があるんです。 디도서 3장 5절 ケトス人への手紙3章の5節ケトス人への手紙3章の5節私たちの行った義の技によってではなくただ神の憐れみによって再生の洗いを受け聖霊によって新たにされて私たちは救われたのである。 우리가 구원을 받는 것은 私たちが救いを受けるというのは 우리가 뭘 얼마나 잘했고 どれほどよくやって 얼마나 의로운 행위를 했고 どれほど、善行を行っ 얼마나 て 계명을 잘 지켰고 実家をよく守って 거기에 있지 않고 そこによるのではなく 어디에 있다 그래요? どこによると書いてありますか？ 하나님의 긍휼하심과 神様の憐れみによって 성령의 새롭게 하심 聖霊によって新たにされて 그걸로 우리가 구원을 받는 걸 인정해야 합니다. それによって私たちは救われるということを認める必要があるんです。 그렇다면 だとするならば 우리가 무엇을 믿어야 구원을 받는가? 私たちは何を信じれば救われるんでしょうか？ 제일 중요한 문제죠. 最も大切な質問なんです。 뭘 믿어야 돼요? 何を信じるべきでしょう 아 か？ 나는 구원받는다. 私は救われま 나는 す。 구원받을 거야. 私は救われるでしょう。 나는 결단코 구원을 받고 말 거야. 私は確固たる信念を持って救われ 그런데 ると。 자기 최면을 걸어서 믿음을 가지면 구원받습니까? そのように自分に催眠をかけて救われるんでしょ 또 うか？ 오늘날 일반 교회는 어떤 교회는 그렇게 막 해요. ある、教会ではそのような式で方法で教え 교회 ている。 들어올 때 나는 구원받았습니다 외치기 も 하고 う教会に来るたびにですね、救われました私は 예배 드리고 갈 때도 나는 구원받았습니다 또 외치기 하고 礼拝の中で私は救われましたと叫び 계속 ながら 그렇게 세뇌를 합니다. そのようにして洗脳していくんです。 그래서 자기 확신이 넘치면 그 사람 구원받는 건가요? それに確信を持ったらその人は救われるんでしょうか？ 우리가 무엇을 믿어야 구원을 받는가? 私たちは何を信じることによって救われるんでしょうか？ 갈라디아서 2장 16절 ガラテヤ人への手紙2章の16節人の義とされるのは律法の行いによるのではなくただキリストイエスを信じる信仰によることを認めて私たちもキリストイエスを信じたのである。それは律法の行いによるのではなくキリストを信じる信仰によって義とされるためである。なぜなら律法の行いによっては誰一人義とされることがないからである。 여기 사람이 의롭게 되고 ここに人が義とされるのは 구원받고 救われるのは 천국 가고 天国に行くのは 이게 율법의 행위가 아니고 律法の行いによるのではなく 얼마나 뭘 잘했고 何かある程度やったからでは 뭘 なく 잘 지켰고 よくできて守ったからではなく 그게 아니라 오직 뭐라고요? ただ何であると書いてあるんですよ。 예수 그리스도를 믿음으로 キ
キリストイエスを信じる信仰によってと。 예수 그리스도를 믿는 것 이외에 イエス・キリストを信じること以外に、 그 어떤 행위로도 구원받을 사람이 없어. 夫の行為によってでも救われる人はいないと。 그렇게 성경이 분명히 얘기합니다. そのように聖書は明確に言っているんです。 그런데 이제 당연히 이런 질문이 있죠. ですが、当然このような質問をなさるでしょ 아닌데 う。そうではないですよね。 성경에 보면 聖書を見ていますと、 분명히 행위가 있어야 한다고 말했는데 行いも必要だと聖書は言ってるではないですか。 우리 그런 생각이 들잖아요. そんな考えを思い浮かべるかもしれません。 우리 그 말씀을 찾아봅시다. ではその聖句を見てみたいと思います。 야고보서 2장 ヤコブの手紙2章、 몇 절을 좀 골라서 읽겠습니다. 少し、ピックアップして読んでいきたいと思います。 14절부터. ヤコブの手紙2章の14節、私の兄弟たちは、ある人が自分には信仰があると称していても、もし行いがなかったなら何の役に立つか、その信仰は彼を救うことができるか。17節、信仰もそれと同様に行いを伴わなければそれだけでは死んだものである。20節、ああ愚かな人よ、行いを伴わない信仰の虚しいことを知りたいのか。22節、あなたが知っている通り、彼においては信仰が行いとともに働き、その行いによって信仰が全うされ。24節、これでわかるように人が義とされるのは行いによるのであって信仰だけによるのではない。26節、霊魂のない体が死んだものであると同様に行いのない信仰も死んだものなのである。 여기 보니까 こちら見てみますと、 구원을 받으려면 救いを受けるならば 믿음뿐만 아니라 信仰だけではなく 행함도 있어야 한다고 분명히 말씀하죠. 行いも必要だと言っていますね。 성경이 왜 그래요? 聖書どういうことでしょうか。 분명히 한쪽에서는 나 믿음으로 구원받는다 그래놓고는 一方では信仰によってのみ救われると言いなが 또 ら、 여기서는 에이 행함도 있어야지 그러고 있거든요. こちらには行いも必要であると言っていま 아니 すね。 성경이 왜 이래? なぜ聖書はそのように言っているんです 일관성이 か。 없어. 一般さん。 일관성. 이렇게 で、一貫性がないですよね。 자 여러분 성경이 무슨 된 책입니까? では聖書は何のために書かれたものでしょうか。 여러분 여기 야고보서 2장은요 このヤコブの手紙2章は 믿음과 행함으로 구원을 받는다 그 얘기를 하고 있는 게 아닙니다. 信仰と行いによって救われるということを伝えているんではないんです。 우리가 참된 믿음을 가지면 もし私たちが真の信仰を持つなら 우리가 ば 어떻게 될 수밖에 없다. どうなるしかないということを伝えているんです。 어떻게 되냐면 どうなるかと言いますと、 하나님의 뜻대로 행하게 된다. 神様の御心のままに生きるようになると。 그러니까 믿음과 행함으로 구원을 받는다 그 얘기가 아닙니다. この聖句はですね、信仰と行いによって救いを受けるということを伝えているんではなくて、 여러분 제가 질문해 볼게요. もう一度質問したいと思います。 사탄이 하나님을 믿습니까 안 믿습니까? 皆様、サタンは神様を信じているでしょうか、いないでしょうか。 사탄이 예수 그리스도를 믿습니까 안 믿습니까? サタンはイエス・キリストを信じているでしょうか、信じていないでしょうか。믿고 있다고. 네, 믿습니다. その通りです。信じてるんです。 사탄이 하나님이 계신 걸 믿습니까? 안 믿습니까? サタンは神様が、いらっしゃることを信じているでしょうか、信じていないでしょうか。 믿죠. 信じてますよね。 여기에 모인 우리 중에는 この皆様の中に、 가끔 야 하나님이 계신가? 神様いらっしゃるだろうか。 예수님이 정말 계셨는가? イエス様はもういらっしゃるのか 우리 どうか。 가끔 그런 생각 드는 분들도 있을 수 있잖아요. もしかしたらそのように考える時もあるかもしれませんけども、 그런데 사탄은요 サタンはですね、 절대로 그런 의심을 안 합니다. 絶対にそのことを疑うことはないんです。 확실하게 믿습니다. 確信を持ってそれを信じている。 하늘의 존재도 확실하게 믿고 天の存在と御国を確信を 예수님 持って信じ 존재도 ている。 확실하게 믿어요. イエス様の存在も確信を持って信じているんです。 우리보다 그 믿음이 100배, 1000배 낫습니다. 私たちよりも100倍も1000倍も確信を持って信じている。 야고보서 2장 19절에 이런 말씀 있죠? ヤコブ書に2章19節このように書いてあります。あなたは神はただ一人であると信じているのか。それは結構である。悪霊どもでさえ信じておののいている。 여러분 이 말씀 잘 읽어야 됩니다. 皆様よくこの御言葉を読んでくださいね。 네가 あなたは 하나님 한 분인 줄 믿지? あなたも神様ただ一人であると信じていますねと。 이걸 근데 와 잘한다 그 칭찬이 아니에요. それ素晴らしいねって言ってないんです。 잘한다. いいねと 겁니다. そのようにちょっと言ってるんですね。 너 믿지? 근데 네가 갖고 있는 거 그 믿음 あなたが持っているその信仰は 그 사탄도 갖고 있어. 지금 그 얘기거든요. サタンも持ってる信じてるんだよと。持ってる信仰だと。サタンも 예수님 믿고요. イエス様を信じてるんですね。 하나님 믿고요. 神様を信じてるんですね 천국 믿어요. 天国を信じているんです。 그런데 믿는다라는 게 ですが信じるということは
지식으로 아는 거죠. それは知識的に知っているということなんです。 사탄이 하늘에 있었잖아요. なぜならばサタンは天にいましたね。 여러분 우리 하늘 본 분 여기 있습니까? 皆様の中に天国を見たことのある方いらっしゃるでしょ 하늘에 うか。 다녀온 분 계세요? 天国に行ったことのある方がいらっしゃるでしょうか。 어떻게 생겼는지 い 모르잖아요. らっしゃいませんよね。どのようになってるか知りませんよね。 사탄은 하늘에서 살았다니까요. サタンは天に暮らしていたので、 그러니까 얼마나 그 천국에 대한 확실한 믿음이 있겠습니까? 天国についてどれほど詳細にそして確信を持って知っているでしょうか。 근데 사탄이 ですがサタンは 하나님을 믿고 神様を信じ、 예수님을 믿고 イエス様を信じ、 천국의 실존을 믿는다고 해서 天国の存在を信じているとしても、 하나님 말씀대로 삽니까? 神様の御心のままに生きるでしょうか。 성경 말씀대로 살아요? 御言葉の通りに生きるでしょうか。 아니잖아요. そうではないですね。 믿는데 信じているのに、 지식적으로 절대로 무너질 수 없는 그런 확실한 믿음을 갖고 있는데 知識的には絶対崩れることないほどに確信を持って信じているのに、 근데 그 하나님 말씀대로 안 살잖아요. 御言葉のままに生きることはないんです。 마찬가지로 同じように 우리가 私たちも 믿습니다. 信じています。 하나님 믿습니다. 하나님信じています。 예수님 믿습니다. 예수님을 나 신뢰해 천국 믿습니다. 天国も信じています。 그렇게 말하면서 そう言いながらも 무슨 믿음을 가질 수 있어요? どんな信仰を持つことがあるんでしょうか。 사탄이 가지고 있는 믿음을 가질 수 있어요. サタンの信仰を持つことがあり得るんです。 이 야고보서 2장은요. ヤコブ書2章は 믿음과 행함으로 구원을 받아 그 얘기가 아니고 信仰と行いによって救いを受けるということを伝えてるんだよ 네가 ね。 진짜 믿어? あなた信じてるよね。 진짜 믿으면 本当に信じているならば 그 믿음의 결과로 その結果として 이러이러한 일이 발생해. このようなことが生じるのだと、 그걸 얘기해 주고 있는 겁니다. それをこの2章は伝えているんです。 자, 여러분, 皆様、 예수님 믿고 신앙생활 하는 거 イエス様を信じて信仰生活をなさることは 어떻게 좀 힘드십니까? ちょっと大変な思いなさっているでしょうか。 사실 일본 땅에서 예수님 믿고 사는 거 힘들어요. 事実ですね、この日本の地において信仰を持って暮らすということは大変なことなんです。 그래서 어떤 분이 그러더라고요. ですからある方は言うんですね。 내가 예수님 몰랐으면 私もしイエス様を知らなかったならば 내 마음대로 다 하고 싶은 거 하면서 살 수 있었을 もう 텐데 心のままに自分のやりたいことをやって生きることができたのに 적당히 죄를 지어도 もう、途方もなく罪を犯したとしても良心の呵責もなく 그냥 잘 살 수 있었는데 そうやって生きることができるんですが 나 괜히 예수님 も 알아가지고 うイエス様を信じてしまったがゆえに 이 세상 살기가 어려워졌습니다. この世の中に生きることが大変になってしまったと 혹시 여러분들 중에도 그런 분 계십니까? 皆様の中にそのように感じてしまう方がいらっしゃるでしょうか。 괜히 예수님 알아가지고 イエス様を知ってしまったがゆえに 괜히 안식일 알아가지고 安息日を知ってしまったがゆえに 진짜 믿고 살기 이렇게 힘들어. もう本当に信じて生きることは大変になっ 혹시 てし 그런 まっ 분 たと 계십니까? 皆様の中にそのように感じていらっ 여러분 しゃる方い 만약에 らっしゃる 이런 で 게 しょうか。 구원이라면요 もし、そういったことが救いとなるならば 예수님을 믿고 구원받았다라는 것은요 もしそのような状況で救いを受けるというならば 감옥에 들어가는 것과 다를 바 없습니다. まさに刑務所へ行ってくのと同じ意味合いになってしまうんです。 여러분 구원이라는 게 皆様救いというのは 내가 죄를 짓고 싶지만 罪を犯したいけれども 억지로 막 참아야 돼. もう無理して我慢して 참아야 하느니라. もう我慢して耐え抜いて 막 열심히 잘 참다가 熱心に我慢して 그래서 하늘에 가는 게 아닙니다. そのようにして天国へ行くんではないんです。 내가 하기 싫은데 私したくないんだけれども 그렇게 살아야 한다고 하니까 そのようにすべきと教えられるから 어쩔 수 없이 もう仕方がなく 억지로 て 참아가면서 もう無理しながら我慢し 애를 쓰다가 て力を尽くして 그렇게 해서 천국 가는 게 아닙니다. そのようにして天国へ行くんではない。 만약에 우리가 그렇게 해가지고 딱 하늘을 가잖아요. もし私たちがそのようにして天国に行くとするなら 딱 ば 천국 문에 들어가면서 우리가 무슨 얘기 하겠습니까? 天のもう前に何と言うでしょうか。 이마에 땀을 닦으면서 もう額の汗を拭きながら 아유 이렇게 오기 힘들어서야 ああもう本当来るの大変だった。 아유 두 번은 못 오겠네. もう二度とは来たいとは思わない。 그래도 와보니까 좋긴 좋네. まあでも来てみたらまあいいところかもしれない。 그러지 않겠습니까? そんな風になってしまいますね。 예수님 믿고 사는 걸 그렇게 살고 있어요. でもイエス様を信じるがそのように 그래가지고 어떻게 구원받고 하늘 가려고 그렇게 신앙을 하고 있는 そ 거죠. のようにしながら苦労しながら天国に信仰を持って天国に行こうとしているんです。 여러분 기독교 복음은 그런 거 아닙니다. 皆様キリスト教信仰とはそういうものではないんです。 그렇다면 구원받는다는 게 뭘까? ですから救いを受けるとはどういうことなのでしょうか。 구원이란 救いというの 이 は 땅에서 このようにあって 열심히 살다가 熱心に生きなが 하늘에 ら 가는 게 전부가 아닙니다. 天国に行く、これが
全てそういうことではないんです。 구원은 救いとは 죄인이 罪人が 현실에서 現実において 죄의 세력에서 罪の勢力において 실제적으로 벗어나는 경험을 포함하고 있거든요. 実際に罪から離れる経験を含んでいるんです。 그래서 구원은 救いとは 매일매일 받는 ですから 거거든요. 毎日毎日受けて取るもの 매일 なんです。 죄의 세력에서 구원 받는 거거든요. 毎日罪の勢力から救われることを意味しているんです。 그런 사람의 마음엔 そのような人の心には 참된 평화가 있고 誠の平安があり、 참된 기쁨이 있고 誠の喜びがあり、 참된 만족이 있고 誠の満足があり、 참된 행복이 있고 誠の幸福があるんです。 그런데 이것이 어떻게 가능한가? ではどのようにしてそれが可能となるんでしょうか。 여러분 그것이 어떻게 가능할까요? 皆様どのようにしてそれが私たちの現実となるんでしょうか。 다시 에베소서 2장 8절 もう一度エペソビトへの手紙を読みたいと思います。2章の8節9節。あなた方の救われたのは実に恵みにより信仰によるのである。それはあなた方自身から出たものではなく神の賜物である。決して行いによるのではない。それは誰も誇ることがないためなのである。 자 우리가 이 말씀에서요 皆様この御言葉を通して 우리가 이 말씀을 지금 세 번째 읽었거든요. では3回読みたいと思うんですね。 처음에는 믿음으로의 강조했습니다. 皆様信仰を強調して読みたいと思うんで 두 すね。 번째는 하나님의 선물이라 이 선물에 강조를 했었죠. 2番目にはこの神の賜物であると強調してるんですね。 자 지금은 그 은혜에 의하여 その恵みによりと 하나님의 은혜로 神様の恵みにより 구원받는 삶이 가능하죠. 救いは受けることができる 자 んで 그럼 す。 하나님의 은혜란 뭔가? では神様の恵みとは何でしょうか。 우리가 잘못했는데 私たち間違っておかし 괜찮아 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 あ大丈夫だよ大丈夫だよと 그렇게 토닥거려주는 게 은혜인가? そのように慰めを与えることが恵みでしょうか。 하나님의 은혜라는 것은 神様の恵みというのは 우리의 마음을 私たちの心を 새롭게 해주는 성령의 능력을 은혜라 그러는 거거든요. 新たに、作り変えてくださるそれが神様の恵み 은혜가 なんです。 뭐예요? 恵みとは何でしょうか。 우리의 마음을 私たちの心を 새롭게 해주는 성령의 능력. 新たにする聖霊の力、能力であると。 그 성령의 능력으로 その聖霊の力によって 우리가 구원을 받는 것이고 救いを受けて、 그 성령의 능력으로 その聖霊の力によって 죄를 이기는 것이고 罪に勝利して、 그 성령의 そ 능력으로 の聖霊の力によって 하나님의 말씀대로 살 수 있는 것이고요. 神様の御心のままに生きることができるようになって、 이게 다른 말로 은혜거든요. それがまさに恵みということなんです。 근데 이 은혜가 その恵みが 선물이라는 거예요. 賜物なんです。 여러분 일본 사람들은 皆様、日本の方々はですね、 은혜 갚는 걸 굉장히 중요하게 생각합니다. 恩返しをとても非常に重んじる人々なんです。 일본은 온 문화가 굉장히 발달했잖아요. 日本にはですね、恩という文化がとても発達しています。 다른 사람에게 ある他の方から 정신적으로든 물질적으로든 어떤 은혜를 입게 되면 精神的あるいは物質的な何か恩を受けるならば、 그것을 고맙게 여기고 感謝の心を持って 반드시 갚아야 하는 빚으로 생각합니다. 必ず返せなければいけない借りと、考えるんです。 여러분 아리가또 고자이마스 이 말의 그 의미가 뭐냐면 皆様、ありがとうございますの、この意味は何を含んでいる 이걸 かと言います 그대로 옮기면요 と、そのまま翻訳するとですね、 은혜를 입었는데 恩を受けたので、 지금 갚지 못하는 어려움이 있습니다. 今すぐにそれをお返しできない困難がありますという意味なんです。 그게 아리가또 고자이마스예요. それがありがとうございますの意味なんです。 의미예요. その言語なんですね。 스미마센. すみません。 그 의미가 뭡니까? すみませんの意味は何でしょうか。 은혜를 입었는데 恩を受けたのに、 내가 지금 그 은혜를 다 갚지 못해서 죄송합니다. 今それをお返しすることができなくてすみませんという意味が、 이런 의미가 있습니다. そのような意味があるんです。 그러니까 이런 식의 인사 표현은요 このような挨拶表現はですね、 세계 어디에도 없는 표현입니다. 全世界見渡してもない表現なんです。 그러니까 이 은혜를 갚는다는 것 ですから恩返しというのは、 이게 일본 사회에서 무엇보다 중요하죠. この日本社会によって最も大切にされている価値観なんです。 정신적으로 받은 은혜는 평생 갚아야 됩니다. もう精神的に受けたものはもう生涯にわたって返すという。 평생 갚으세요. 그 다음에 生涯返してくださいねって。 물질적으로 받은 은혜는 物質的に受けたものは 그 반드시 갚아야 합니다. 必ずすぐに返さなければならないと。 그러다 보니까 ですから 일본 사회는 선물하고 답례하고 이게 굉장히 발달해
발달했어요. ですから日本文化において贈り物と返礼の文化がとても発達している。 일본에 욕이 없는데 日本に来た時に 별로 진짜 여러분 일본 언어에서 욕 별로 없잖아요. の 욕. 일본 あ、で 언어에. ね、日本語にはですね、悪口ってそんなにないんですね。 우리 켄지상이 한국에 와서 살아봤는데 私の横にいるケンジさんも韓国に来て暮らしたんですけども、 한국 욕 여러분 들으면 다 기절하십니다. 本当に韓国のいろんな悪口を聞いて育ってきたんです。 근데 일본엔 욕이 없어요. 日本にそんな悪口がないんです。 자, 그런데 은혜를 모르는 자. ですが、日本において恩知らずという言葉は、 만약에 누가 여러분에게 皆様の中で 은혜를 모르는 자. あなた恩知らずねって、 그러면 여러분 어때요? 皆様そう言われてしまったらどうでしょうか。 엄청난 심한 욕이죠 も 그게. のすごい恥ずかしいこと 어떻게 ですね。 나한테 나를 그런 悪口と 사람으로 なりますね。 보는가? 私に一体どうしてそのようなことを言うのかと。 그래서 은혜는 곧 빚이거든요. まさに恩とは借りなんです。 그러니까 빚은 즉시 갚아야 되는 それは 거거든요. 必ずすぐに返さなければならないものなんです。 내가 즉시 못 갚으면 もしすぐに返せないなら 나는 ば、 무능력한 사람, もう無能力者、 나는 분수 없고 プンスの、염치 없고 체면 恥 없고 知らず、対面を知らない人であると。 그런 인간으로 낙인 찍히는 거죠. そのように、落用されてしまうことになる。 그래서 새해 1월 1일이 되면 막 연하장 엄청나게 で 쓰지 すから日本で 않습니까? はもうお正月を迎えるともうたくさんの年賀状を書いて送りますね。 감사 표시를 막 それ 하잖아요. は全て感謝の表現をみんなに送りますね。 여러분 挨拶をして。 일본은요 日本では 세계에서 연하장을 제일 많이 보내는 국가입니다. 全世界で最も年賀状を送る国なんです。 통계에 의하면 統計を見てみますと 한 사람당 32장을 보낸다 그래요. 一人で32個の年賀状を送っている 이게 国民なんです。 일본만의 특성입니다. これは日本だけの特徴なんです。 그게 뭐냐면 これ何かと意味してい 은혜 るかという 갚는 と、 겁니다. 恩返しのものなんです。 자, 그러다 보니까 ですから 이게 여러분의 문화거든요. これは皆様の文化なんです。 여러분의 뼛속 깊이 もう皆様の心深くに入 여러분의 っている。 DNA에 이게 일본 정신이 흐르기 때문에 もう DNA の中にもう日本全土にこう流れている血なんですね。 하나님의 은혜에 대해서도 뭔가 자꾸 갚으려고 해요. ですから神様に対しても何か恩返しをしなければと考えてしまうんです。 이게 일본 사람들에게 아주 고질적인 문제인 겁니다. これは本当に日本の方々が持っているキリスト教の人々も持っている問題の核心なんです。 물론 もちろん 받기만 하면 염치가 없는 거 も 맞죠. ちろんタダで受け取るだけでは気が済まないんですよね。 우리가 皆様 하나님의 은혜를 갚아야 하겠죠. 神様からも受けたら何か返さなければいけないと。ところが 내가 구원받았으니까 救いを受けたので 하나님의 계명도 지키고 神様の戒めを守 아 って 내가 선한 일을 좀 열심히 해가지고 善をいっぱいたくさんなして 그렇게 해서 은혜를 갚으려고 합니다. そのように恩返ししようとしているんです。 은혜를 갚으려는 그 정신은 참 좋은 거예요. 恩返しの精神はとても、尊ばれることですが、 그런데 ところが 하나님의 은혜는 神様の恵みは 그렇게 해서 갚을 수 있는 성질의 것이 아니에요. そのようにして返すことのできる性質のものではないんです。 우리가 私たちが 은혜를 갚기 위해서 십계명을 지키는가? 私たちは恩返しとして実戒を守るんでしょうか？ 아닙니다. そうではないんです。 십계명을 지켜야 구원을 받는가? 実戒を守ることによって救われていくんでしょうか？ 아닙니다. そうではないんです。 이렇게 은혜를 자꾸 갚으려고 하면 そのようにずっと恩を受ける、お返ししようとするならば、 이런 사람들은요 このような人々は 겉으로는 계명을 참 순종하는 것처럼 보이는데 表面的にはですね、神様の戒めに従っているように見えるんですけれ 이게 ども、 계명을 순종하는 게 아닙니다. 実戒に従順に従っているんではないんです。 이게 하나님 말씀 순종하는 게 아니에요. それは神様に従うことではないんです。 자, 하나님의 은혜를 우리가 받으면 神様の恵みを受けるならば、 사람이 거듭나게 되는데 人は生まれ変わるんです。 거듭남이 뭔가? では、生まれ変わる神聖とは何でしょうか？ 거듭남도 선물입니다. 神聖も賜物なんです。 그럼 거듭남이 뭔데? 生まれ変わるとは何でしょうか？ 여러분 그건 너무 추상적으로 어렵게 생각할 필요가 없어요. 皆様、これを抽象的に捉える必要はないんです。 누가 여러분에게 ある方が皆様に、 당신 거듭났습니까? あなたは生まれ変わりましたか？ 그러면 내가 뭐라고 대답해야 되지? 私、なんて答えたらいいでしょうかと。 어렵게 생각할 필요 없습니다. そのように、考える必要はないんです。 거듭남이라는 건요. 生まれ変わるとは、 내가 私が 하나님을 사랑하게 됐다라는 얘기예요. 神様を愛するようになったということなんです。 그러니까 우리가 참된 순종, 誠の従順は、 참된 행함,
誠の平安は、 이건 하나님을 사랑하는 데서 나오는 겁니다. それは神様を愛することによって生じることなんです。 그게 거듭남이거든요. それが生まれ変わりです。 그러니까 ですから 우리는 구원을 받았기 때문에 私たちは救いを受けたので、 하나님의 계명을 지켜야 하는 의무에 놓이는 게 아니라 神様の戒めに従う義務が生じるんではなくて、 우리가 구원 받았으니까 神様によって救われたので 십계명을 지켜야 하고 実戒を守って 이거 하고 저거 하고 これをしてあれをして 죄를 막 참고 罪を我慢して 그렇게 하나님께 막 애써서 순종하는 것이 そして 아니라 熱心に神様に従おうとするのではなく、 우리가 진정한 구원을 경험하면 私たちが誠の救いを受けるならば、 죄를 억지로 참는 게 아니라 罪を我慢するのではなく、 저절로 싫어지는 경험을 했을 겁니다. 自然に嫌となるんです。 그러니까 구원이라는 것은 救いというのは 인간이 할 수 없는 것을 人間が決してできないことを、 누가 할 수 없는 거? 誰ができないことでしょうか。 인간이 할 수 없는 거. 人間が決してできないこ 우리가 とを、 뭘 해도 할 수 없는 것. どんなことを尽くしたとしてもできないことを、 그것을 それを 하나님이 대신 해주시는 것. 神様が代わりにしてくださること、 그게 구원이고 それが救いで、 그게 은혜거든요. それが恵みなんです。 그래서 선물이라고 하는 겁니다. ですから賜物なんです。 그러니까 우리가 私たちが 하나님을 믿을 때 神様を信じるとき、 하나님께서 神様が 내가 계명을 지키도록 해주시는 것이지 神様は戒めを従えるようにしてくださることであって、 내가 하늘에 가기 위해서 天国に行くために 계명을 지키는 게 아닙니다. 実戒を守ることではないんです。 여러분 이 차이를 아시겠습니까? この違いをよく、存じ上げていただきたいと思うんです。 사람들이 이렇게 얘기하죠. 人々はこのように言うんです。 하나님께서 우리를 구원하셨으니까 神様は私たちを救ってくださったの 우리는 で、 하늘 백성이 됐으니까 神様の民となったので、 이제 십계명을 지켜야 합니다. 実戒を守る必要があると。 딱 들으면 はい、一度ちょっと聞いてみますと、 옳은 말 같아요. 正しいかのように聞こえるんです。 근데 이 말은요. ですがそのこと 내가 は、 보상 받았으니까 私は何かを受け取ったので、 큰 보상 た 받았으니까 くさんの大きな報酬を受けたので、 결국 대가를 치러야 된다는 そ 얘기예요. の代価を支払わなければいけないという思想なんです。 그리스도인은 그렇게 사는 게 아닙니다. クリスチャンはそのように生きることではないんです。 의무감에서 계명을 지키는 건요. 義務感を持って戒めに従うことは、 그거는 계명에 순종하는 게 아닙니다. 戒めを守ることではないんです。 그러면 어떻게 해야 되는가? ではどのようにしたらいいでしょうか。 하나님께서 나를 구원하셨으니 神様は私を救ってくださったので、 내가 하나님의 말씀대로 神様の御心のまま 주님의 に、 뜻대로 主の御心に従 그렇게 って、 사는 것이 そのように生きること 나의 が 기쁨이야. 私の喜び 나의 であり、 행복이야. 私の幸福で 나의 あり、 즐거움이야. 私の楽しみであると。 이런 고백이 나와야 하는 そ 거죠. のような告白が出るようになるんです。 은혜를 갚기 위해서 순종하면서 사는 것이 아니라 恵みを受けようとして熱心にやることではなくて、 하나님이 좋기 때문에 神様があまりにも好きになり、 그래서 그것이 너무 기쁘기 때문에 喜びのゆえに、 그것 빼면 내 삶에 의미가 없기 もう 때문에 それなしに私生きていけられないので、 그래서 내가 하나님 말씀대로 사는 것과 ですから神様の御心のままに生きたい。 이거를 해야 돼 이거 지켜야 돼 이래가지고 하는 건 너무 다른 얘기인 거죠. これをすべき、あれをしてということと全く違う世界なんです。 그래서 요한일서 5장 3절 ですからヨハネの福音書5章3節にこのように書いてあります。第一ヨハネ5章の3節です。神を愛するとは、すなわちその戒めを守ることであり、そしてその戒めは難しいものではない。 왜 하나님의 뜻대로 사는 게 무겁지 않다 그래요? なぜ神様に従って生きる生き方は、苦しいもので難しいものではないとあるんでしょうか。 사랑하니까. 愛しているからなんです。 여러분 사랑하는 사람이 생기면 皆様、愛する方が、心に生じるなら 그 ば、 사람을 위해서 뭐든지 다 해주고 싶잖아요. その方のために何でもしたくなりますよね。 그게 사랑이잖아요. それが愛ですよね。 여러분 부모가 자식 사랑하니까 両親が子供を愛するがゆえに、 그 계산하면서 사랑합니까? なんかこう計算しながら何かをするでしょ 내가 う 이 か。 아이 기저귀 갈아주고 今この時にこのよう 밥 にですね、 먹여주고 ご飯を与えて、 학교 보내주고 学校を送って、 뭐 이렇게 お 돌보고 金を費やして、 그걸 이 아이한테서 나중에 뭘 얼마큼 돌려받아야지 그런 생각하고 계산하면서 사랑하십니까? でそういうふうに子供にしながら、後でちゃんとそれこのぐらい返してくるだろうなっていうような計算を持って子供に接するでしょうか。 그렇지 するでしょうか 않잖아요. そうではないんです 그냥 ね。 자연스러운 거잖아요. それはもう自然にしてあげたくてするんです。 당연한 거잖아요. 当然のこととしてするんです。 그러니까 우리가 하나님을 사랑하면 私たちが神様を愛するならば、 이거 은혜를 받았으니까 恵みを受けたので、 내가 이 은혜를 갚아야 돼. この恵みに対してお返しをしなければと、 그런 의무감이 아니고요. そのような義務
よってなさること、 아, なすこと 그렇게 ではな 해야지 いんで 내가 구원을 받는데. す。このように救いを受け 자, たか 우리 ら、 여러분, 우리 열심히 합시다. ですからもう皆さん一生懸命やりましょう。 우리 이렇게 열심히 해야지 진짜 구원 받는 겁니다. このようにやって救いを受けたんですと、 그런 것도 そう 아니고요. いったことではないんです。 하나님을 사랑하니까 神様を愛するがゆえに、 하나님의 말씀대로 사는 것이 神様の御心のままに生きることが 내 삶의 즐거움이라는 것. 私の人生の喜びなんです。 그래서 거듭났다라는 것은 ですから生まれ変わるということは 하나님을 사랑하게 됐다 그 말입니다. 神様を愛するようになったということなんです。 누가 여러분에게 당신 거듭났습니까? 誰かが皆様に対して生まれ変わります生まれ変わったでしょうかと 물어볼 때 質問なさるときに、 내가 하나님을 사랑하면 もし私が神様を愛するならば 나 거듭났습니다. 私は生まれ変わったものですと、 누가 여러분에게 구원 받았습니까? 皆様救われましたかと聞かれるならば、 내가 하나님을 사랑하면 私が本当に神様を愛するならば 나 구원 받았습니다. 私は救われましたと、 어떤 나의 행위나 내가 뭘 얼마나 열심히 했거나 그런 문제가 아닌 거죠. 何かをなすことに私の熱心さによるものではないんです。 여러분 우리가 하나님을 사랑하면요, 私たちが神様を愛するならば 하나님의 계명을 지킬 수밖에 없습니다. 神様の戒めを守る以外になくなってしまうんです。 혹시 10계명을 잘 지켜가지고 구원 받으려는 분 계십니까? 皆様はなくで実戒を守ることによって救われると、思ってらっしゃる方いらっ 혹시 しゃい 죄 ませんでしょう 좀 か。 잘 승리하고 죄 안 짓고 그래가지고 구원 받으려는 분 계십니까? あるいは今抱えているこの罪を勝利することによって救われると感じていらっしゃる方いらっしゃるでしょう 일찌감치 か。 포기하시기 바랍니다. それは早く諦めていただきたいと思います。それは不可能なことなんです。 하나님 말씀 그렇게 지키는 거 아닙니다. 神様の御言葉に従うことはそのようにして従うものではない 제가 んです。 처음에 소개에 말씀드렸죠. 先ほど最初に紹介しましたけれども、 유교의 가르침은요, 儒教の教えは 우리가 죄의 오물구덩이에 퐁 빠졌어요. 私たちが恋だめに落ちてしまいました。 그런데 그 옷에 묻은 오물들을 죄를 막 씻어내려고 더러운 손으로 계속 씻는 거라 그랬어요. 服がもう全部汚れてしまったその服をその汚れた手できれいにするようにと教え 그게 유교입니다. それが儒教なんです。 불교는요, 仏教は何でしょうか。 계속 내 속에 있는 죄를 뽑아내려고 하는 겁니다. 常に私のうちに湧き上がっているものを空にするという 계속 教えなんです。 비워내려고. 空にして捨てていく。 그래서 수행하고 고행을 합니다. そして修行して苦行をするんで 그러니까 す。 평생에도 그거 안 되는 거예요. ですが生涯それをなすことはできない。 그렇게 해서 구원이라는 걸 이룰 수 없기 때문에, そのようにして救いを得ることができないからなんです。 그래서 하나님께서 우리에게 구원은 뭐다? ですから神様は救いは何だと、 선물이다. 賜物であると。 그 선물임을 믿어라. 賜物であることを信じなさいと。 그리고 그건 은혜로 주는 거다. そして恵みによってそれが与えられる。 네가 뭘 갚아야 하는 은혜가 아니다. 何かを払うこと、代価を払うことではなくて、 여러분 오늘날 많은 사람들이 今日多くの人々が 하나님의 은혜를 받기 위해서 神様の恵みを得ようとして、 율법에 순종하는 걸 막 의지합니다. 立法を守ることに依存しようとしているんです。 그렇게 하지 말고 そうではなくて、 예수 그리스도를 믿으십시오. イエス様を信じてく 그렇게 ださい。 하나님의 은혜를 받으십시오. そのようにして恵みを受けてください。 그렇게 얘기하면, そのように言うならば、 어떻게 그런 일이 있을 수 있어요? どのようにしてそういうことが起こるでし 우리가 ょうか。 뭐라도 좀 해야 되지 않나요? 私たちも何かなさらなければならないのではないかと。 여러분 우리가 구원을 받을 수 있는 비결은 私たちが救いを受ける秘訣は、 하나님의 은혜를 神様の恵みを 받아들이는 거예요. 受け取ることなんです。 하나님의 은혜는 神様の恵みは、 십자가에 달린 예수 그리스도를 믿는 거죠. 十字架にかかられたイエス様を信じることです。 이 은혜의 선물, その恵みの賜物は、 이 구원의 선물을 받으면 その救いの賜物を受けるならば、 우리의 마음이 새롭게 됩니다. 私たちの心は新たにされるんです。 하나님을 사랑하게 만듭니다. 神様を愛するように作り上げてください。 하나님을 위해서 뭐든지 하고 싶어지게 돼요. 神様のために何かしたくてしょうがなくなるんです。 자, 그래서 요한복음 3장 14절. ですから、ヨハネの福音書3章14節から15節、ヨハネの福音書3章14節15節にこのように言います。そしてちょうどモーセが荒野で蛇をあげたように、人の子もまたあげられなければならない。それは彼を信じる者がすべて永遠の命を得るためである。 우리가 십자가에 달리신 예수님을 쳐다보므로 私たちが十字架にかけられたイエス様を見上げながら、 거기에서 나누어 주신 은혜로 구원을 받는 겁니다. そこから溢れる恵みを受けるならば、救いを受けるならば、 그거 외엔 다른 방법이 없어요. それ以外に救いは方法はないんです。 믿음과 행함으로 구원받는 게 아니고 救いと
と行いによって救われるのではなく、 믿음으로 구원받습니다. 救いによって信仰によって救いを受けるんです。 저는 많은 사람들이 多くの方々がですね、 성경을 오해해가지고 聖書を誤解なさってるんです。 믿음의 길에서 떠난 사람들을 참 많이 そ 봤어요. して信仰から離れていってしまった方々をたくさん見てきました。 성경에 보면 聖書を見てみますと、 거룩해야 된다, 聖なるものとなりましょう。 성결해야 된다, 敬虔なものになりましょ 말씀대로 う。 살아야 御言葉の 된다, 通りに行きましょう。 완전해야 된다, 完全になるんです。 계명을 지켜야 된다, 実家を守る必要 이런 があります。 말씀이 많아요. それがたくさん書かれてあるんです。 그런데 아무리 애써도 그게 잘 안 되거든요. ですが、それを一生懸命したとしてもできないんです。 노력하고 또 努 노력했는데 力して、さらに熱心に努力して、さらに努 실패할 力 때가 して、 많아요. しかし失敗した時が多 그래서 く、 결국 어떻게 돼요? そのように失敗して結局 그렇게 애쓰고 막 하다가 안 되니까 力を尽くしてダメだったので、 이거 안 되는 거잖아. もうこれはもうできないと。 그러면서 나가 떨어져 버립니다. そして信仰から離れていっ 더 た 이상 方が多い 하나님 んです。 믿기를 포기해 버립니다. そして神様を信じることさえやめてい 아 る 너무 人が多いん 어려워. です。もう大変であると。 성경의 복음을 오해했기 때문에 이런 일이 생기는 それ 거예요. は聖書の福音を正しく理解できなかったゆえに起きてしまうことなんです。 기독교 복음은 キリスト教の福音 내가 は 막 애를 써가지고 살아가는 게 아닙니다. 私が熱心に生きることではないんです。 불교처럼 수행하는 것도 아닙니다. 仏教のように修行することでもないんです。 은혜의 능력으로 살아가는 거죠. 恵みによって生きることなんです。 한 번은 一度、 겨울에 ある寒い冬にです 한 ね、 아이가 얼음 그 강의 얼음 빙판에서 이렇게 막 놀고 있었어요. ある小さな子供はですね、寒い川で遊んで、 여러분도 凍った川で遊んでいたん 어렸을 です。 때 이렇게 막 달려가다가 쫙 미끄러지고 그런 거 해본 적 있습니까? 皆様は中に冬の凍った氷の上でこう滑って遊ぶことありませんか？ 얼음 빙판에서 スケートのようにこう滑って遊ぶことありませんか？ 자, 이 아이가 그 강에서 얼음 빙판에서 그렇게 놀고 있었어요. ある時ですね、凍った川の上で子供が遊んでたんです。 아, 그런데 그만 한쪽에 얼음이 아주 얇게 얼은 데가 있어가지고 ところがですね、あるちょっと氷が薄いところが一箇所あったんです。 거기에 얼음이 깨지면서 빠져버린 겁니다. そして子供はですね、その薄い氷のところに落ちてしまったんです。 그래서 막 이 아이가 엄마 엄마 막 소리를 지릅니다. そして子供がですね、お母さんお母さんと叫んだんです。 그래서 밭에서 일하고 있던 엄마가 그 광경을 보고 막 달려옵니다. そしてお母さんがですね、そのような声を聞いてお母さんがもうね、急いで走り寄ったんです。 내가 저 강 속으로 뛰어가면 내가 아이를 구할 수 있다 없다 이런 거 계산하지 않아요. もうその氷の中に落ちてしまって子供を救えるかどうかもうそういう考えなく、 그냥 뛰어갔습니다. ただ走っていったんです。 그런데 이게 엄마가 힘이 없어요. ですがお母さん力なかったんです。 아이를 건져올 수가 없어요. その穴から中に入って連れ出すことができなかったんで 엄마랑 아이가 같이 빠져갑니다. す。そしてお母さんもその氷の中に落ちて救い出すことができなかったんで 근데 저기서 이제 할아버지가 그 광경을 보고 す。そしてそれを見ていたおじいさんが 또 달려옵니다. また走っていくんです。 구하러 들어갑니다. もう救おうとその中に飛び込んでいったんです。 여러분 이 할아버지가 このおじいちゃんが 힘이 있으면 얼마나 있겠어요. 力どれほどあるでしょうか。 자기 딸과 自分の娘とその孫を 거기 빠져 죽어가고 있으니까 川に落ちて沈んで死のうとしているところに 뛰어 들어간 겁니다. でも走りそこに入っていったんです。 그날 일가족 3대가 다 사망했습니다. その夜その日3世代にわたって亡くなってしまったんです。 여러분 가만히 한번 우리 생각해 봅시다. 皆様じっくり考えてみたいと思うんです。 이 추운 얼음 구덩이에 そのような寒い氷の中に 이 3대를 끌고 들어간 힘이 뭡니까? 3世代が入っていったそれをまさにそれは何の力によってでしょうか。 일가족 3대를 모두 빠져 죽게 한 그 힘이 뭡니까? その3世代がその穴に死んでいったその力は何でしょうか。 죽음보다 강한 사랑입니다. 死よりも、強い愛によってそこに入っていったんです。 사랑 때문에 3대가 죽은 겁니다. 愛ゆえに3世代にわたってそこで亡くなったんです。 여러분 예수님께서 십자가에 달리실 때 イエス様が十字架にかかられた時に 한 손에는 片方の手 우리의 に 죄를 용서해 주시기 위해서 私たちの罪を許すために釘打たれたんです。 그분의 은혜로 우리가 용서를 받았습니다. その方の恵みによって救いを受けたんです。 우리가 과거에 어떤 죄를 지었든지 私たちが過去にどのような罪を犯した 그 모든 죄를 용서해 주십니다. すべての罪を許してくださるんです。 여러분 죄를 용서해 주는 종교요. 皆様この宗教は罪を許してくださる宗教なんで 이 す。 세상에 없습니다. 全世界どこを見渡してもないたった一つの宗教なんです。 불교도 용서가 없기 때문에 仏教も許しがないので 자기가 계속 고행해서 비워내려고 で 하지 すから苦行を通して自分をきれいにしようと努力するん 용서가 です。 없어요. 許しがないんです。 그런데
하나님께서 우리를 용서하시기 위해서 ですが神様は私たちを許すために 그분께서 대신 우리 죄를 지시고 가셨습니다. 神様イエス様が私たちの代わりに罪の代価を支払ってくださった。 오직 하나님만이 ただ神様だけが 이 세상에서 가장 무거운 죄의 짐을 해결해 주실 수 있습니다. 全世界で最も重いこの罪の重荷を背負って亡くなってくださったんです。 여러분 죄책감 때문에 皆様罪悪感のゆえに 마음이 무거우십니까? 心が重いことはないでしょうか。苦しんでいないでしょうか。 우리 예수님께 나가야죠. イエス様の身元に行ってください。 예수님께 믿음을 고백하고 イエス様に信仰によって告白し 우리가 용서를 받으면 됩니다. 許しを必ず受けてください。 우리의 죄를 용서해 주시는 하나님의 은혜가 私たちを許してくださる神様の恵みが 항상 준비되어 있습니다. 常にもうそこに用意されている。 우리가 그 은혜를 받아야죠. 私たちはその恵みを受ける必要があります。 또 예수님께서 십자가에 달리실 때 そしてイエス様はまた十字架にかかられるときに 다른 한 손은 もう一方の片手を広げ 우리가 て 죄에서 승리하는 은혜를 주시기 위해서 못을 박히셨습니다. 私たちを罪から救う恵みをくださるために釘打たれたんです。 우리가 십자가를 바라볼 때 私たちが十字架を見上げ 뭘 るとき 느끼게 に 돼요? 何を感じるでしょうか。 하나님이 나를 얼마나 사랑하셨는지 見上げるときに神様がどれほど私を愛していらっしゃるか。 그 얼음 구덩이에 일가족을 끌고 들어간 그 사랑의 힘을 우리가 십자가를 통해서 보는 거죠. 氷の中に入っていくその家族の突き動かした愛が私たちに注がれている。 하나님이 나를 얼마나 사랑했는지를 십자가를 보는 겁니다. 神様はどれほど私たちを愛しているか十字架を通して語りかけている。 그래서 내가 그 하나님을 사랑하면 ですからそのような神様を愛するならば 이제는 더 이상 죄를 짓는 것이 괴롭습니다. もう罪を犯したくなくなってしまうんです。 제가 죄를 안 짓는다 그렇게 말씀드리고 싶지는 않아요. 罪を犯さないと言いたいんではないんです。 근데 죄를 짓는 게 괴롭습니다. もう罪を犯すことは嫌でしょうがないという心得される。 이 괴로운 마음, そのようなもどかしい 이 心、 고통스러운 마음, 罪を犯すことは苦しくなる心、 이건 내가 만들어낸 게 아닙니다. それは私自身が作り出すものではないんです。 하나님의 선물입니다. 神様の賜物なんです。 내 마음이 새로워졌거든요. それは私たちの心が新たにされることなんです。 전에는 남 미워하고 それまでは憎んで、 남 사기치고 嘘をついて、 뭐 여러 가지 죄 짓고 たくさんの罪を犯して、 그래도 별로 마음에 문제가 없었는데 心にそんなに問題が起きてきてなかったんですが、 이제는 하나님의 사랑을 알고 나서 神様の愛を知ってゆえに 마음이 괴롭죠. 心はそのような自分を見るときにもう悲しくて 이건 苦しくなる 하나님의 んです。 은혜죠. それが神様の恵みなん 이 です。 은혜를 받아야죠. そのような恵みを受ける必要があるん 그런 です。 믿음이라는 건 信仰というのは 실제적인 겁니다. 実際のものなんです。 경험되는 겁니다. 経験することなんです。 이론이 아닙니다. 理論ではないんです。 우리는 지금 그 믿음을 경험하고 있는가? 私たちはその信仰を今経験なさっているでしょうか。 하나님의 은혜로 神様の恵みによっ 그 て 십자가의 의미를 깨닫고 十字架のその意味を知り 진실로 주님을 사랑하면서 살고 있는가? 真実から愛して生きているでしょうか。 여러분, 皆様 하나님의 말씀대로 살려고 너무 그렇게 애를 쓰지 말고요. ですから神様の御心のままに生きようと熱心になってください。 하나님을 사랑하려고 애를 쓰십시오. 神様を愛すことに熱心になってください。 내가 하나님의 사랑을 아직 몰라서 그런 겁니다. それは本当の神様の愛をまだ知らないがゆえに起きてしまう問題なんです。 하나님을 사랑하는 은혜를 달라고 기도하십시오. そして神様の愛するその恵みを私の心にくださいと祈ってください。 여러분, 皆様 하나님께서는 神様は 우리 모두가 구원받기를 원하시지만 全ての人が救われることを願ってらっしゃいますけれども、特に 내가 구원받기를 바라십니다. 私を救いたいと願ってらっしゃるんです。 다른 사람이 아니라 他の方ではな 바로 く 나. まさに私 여러분 그 각자 그 한 사람을 하나님은 찾고 계세요. 皆様一人一人を救いたいと願ってらっしゃるんです。 내 자리를 채울 그 어떤 사람도 없습니다. 私の代わりになるような存在は誰一人いないんです。 하나님께서 나를 구원하기 위해서 십자가에 달리셨어요. 神様は私を救うために十字架にかかってくださった 여러분 んです。 우리가 얼마나 귀중한 존재입니까? 私たちはどれほど尊い存在でしょう 내가 か。 구원받아야 할 이유, 私たちは救われるべき理 내가 由、 살아야 할 이유가 그겁니다. 私が生きるべき理由は何でしょ 다른 う 게 か。 아니라 하나님이 神様が 나를 위해서 죽으셨기 때문에 私のゆえに死んでくださった。 하나님의 마음에 神様の心に 오직 나만이 채울 공간이 있기 때문에 た
ただ私だけが埋めることのできる空間がある。 내가 채워야 할 공간이에요. 私でしか埋められることのない空間が神様の心にあるんです。それが神様の 그래서 心なんです。 내가 구원받아야 합니다. ですから私は救われなければならないんです。 여러분, 皆様、 우리가 私たちが 하나님의 그 은혜의 강물 속에 좀 빠지도록 합시다. 私たちは神様の恵みの中に人生を投じたいと思うん 내 です。 힘이 아니라 私の力ではなく、 은혜의 힘, 恵みの力によって、 행함이 아니라 行いではなく、 은혜의 파워, 恵みの力によって、 그것이 나를 지배하는 삶을 살도록 합시다. それによって満たされる人生を歩みたい 이 と思うんです。 은혜에 젖어서 사는 사람은 その恵みによって突き動かされる人生は 하나님을 사랑하게 되고 神様を愛してやまない。 하나님의 말씀대로 사는 것이 즐겁고 神様の御心のままに生きたいと願ってやまない。 하나님의 말씀을 떠나면 괴롭고 もうそれから離れては生きていけないという心で、 여러분 우리 신앙생활 하면서 私たちは信仰生活を送りながら 이 한마디만 좀 기억하시기 바랍니다. たったこの一言を覚えて生きていきたいと思うんです。 은혜로다, 恵みによって、 은혜로다. 恵みによって、 그 중에 제일은 은혜로다. 全てに勝ってこの恵みによって、 이 한마디가 この一言が 우리가 하나님을 믿는 신앙생애에서 私たちの信仰生活において 원동력이 되고 原動力となって、 하나님의 넘치는 은혜가 우리 삶에 늘 충만하기를 간절히 바랍니다. 神様の満ち溢れる恵みの中に私たちの人生を生きていきたいと思います。 기도하시겠습니다. お祈りしたいと思います。お祈りいたします。天の地な神様、今日私たちはキリスト教の最も核心になる恵みと信仰とその救いについて共に分かち合ってきました。私たちが日本のこの世界、この日本の社会において習ってきた、また見てきた、慣れてきたそのような思考方法ではなくて、聖書が述べている本当の信仰が持つことができるように私たちを悟らせてください。私たちが自分の行いや自分の過去や自分のなすべきことではなくて、神様が用意してくださっているその恵みを私たちの心に受け取って、神様の御心をなすことが喜びであり幸せであり、またそうせずにはいられない、そのような本当の信仰者となることができるように私たちの心を作り変えてください。そしてどうぞその恵みが私たちだけではなく、また周囲にいる人々へとあふれる、そのようなクリスチャンとしてこの日本の地で生きることができますように、今日ここにお集まりの皆様一人一人が本当の生まれ変わりを経験してこの暗き世にあって輝くクリスチャンとなることができるように私たち一人一人を導いてください。この祈りを尊きイエス様の皆によってお捧げいたします。